人気の猫ランキングトップ5。第5位、ラグドール。穏やかな性格でいたずらも少ないのでとても飼いやすい。第4位、アメリカンショートヘア。マーブル模様が特徴。穏やかで陽気な性格なので比較的懐きやすい。第3位、ノルウェージャンフォレストキャット。超猛で寒さに強い。ふわふわでサラサラな毛が特徴的。第2位、マンチカン。短い足でちょこちょこ歩く姿が可愛くて人気。初対面の人にも懐きやすい。第1位、スコティッシュフォールド。ぺたんこ耳がたまらない。性格も温和で寝ていることが多いので運動量が多くなくても大丈夫。